出なかった6月20日21時、ポケモンナイト始まるよ、ポケモンナイトなんですけど、ポケカンやめてすいませんでした。お詫びに、お詫びに謝罪として、有料カードやります。お願いします。お願いします。ちょっと待って、え、そんなんじゃ足りないっしょ。だってポケモンカードやって、チャンネル登録者12人だったんだよ、はい、で、にゃんにゃんチャンネルに改名して、うん、話ちゃんと聞けよ。かつなんでゲーム始めてんの。かつゲーム実況に走ったんだよ、お前は。お前はおかしいな、しすぎです。これが良くないのに。ここでじゃあ、闇のゲームの始まりっていうことで、この後、牛丼食いに行こう。はい、じゃあまずメガスタートで罰ゲームとしてメガ盛りを食ってもらう。で、例えばここで虫取り中年に負けたら、うん、メガプラス飲み盛り、うん、で次俺とバトルするわけじゃんか、うん、で俺に勝った場合とか、うん、負けたら1杯増えるよね、分かる、うん、勝てば1個減る、はい、分かる。今ここに頭弱いから。いや、ここにね、旧ポケモンナイトメンバーが3人いるから、そう、最悪、目がナミナミナミになるからね。わかる、はい、いけるね。でも3回勝てば、退化するじゃん。今日の晩飯はミニ牛丼な。いやもうさ、それでいいじゃん。動画の趣旨的にね、謝罪だからね、まあ、どっちかだよね。そう目がナミナミナミか、ミニ牛丼。ミニ牛丼。おしんこつけていいよ。で、今回のデッキは、今回は、遊戯王の初期のスターターデッキですね、の遊戯デッキと海馬デッキで戦います。ほうほうほう。汗かき始めてるから大丈夫。すいません、そんなにきついの。あと純粋に熱い。よし、やろうぜ。まあ、で、今回ライフ4000、4000で打点がそんなに高くない、やっていきます、はい、スターチップいくつかけやな。スタチパーです。全掛けじゃないの。俺は命をかける。ダイソーどうですか。これです。はい、あなたあれでしょ、今ペガサスでしょ。はい。デスロール。この隙のなさ。おー、熱い。ダイスロール。おー、いやもうバグってんじゃない。バグってる。あー、血3回出すの難しい。じゃあ、先行で、はい、引いてんだよね。ドロー、初期のルールで先行ドローあり。見せてやつ。あ、俺苦しんでほしいから何も言わないわ。でも、悪くない。悪くはない。ターン、エンドでドローします。で、ケンタウロスを攻撃表示にします。で、守備表示モンスターに攻撃します。超えたですね。バーン。よかったエンドス。はい、撃破ドロー。じゃあ、やっちゃった。2枚引いてしまいました。申し訳ねえ。電力がね。じゃあ、魔法剣士ネオ、はい、攻撃表示でしょうか。こっち強い。やだやだやだ、絶対にやだ。うわー、終わった。300アップ。熱くねえ。で、魔法剣士ネオで攻撃、700ダメージ。すごい。まだいける、まだいける、まだいける。ドロー。700ダメージ。あららら。お、あ、でも、え、強い。いや、かける。大丈夫。いや、やるしかない。最初から出しておけばよかったんだ。うん。ホーリードールを攻撃表示で召喚します。で、あ、間違えた。俺は気づいたけどね。どんない？あれ、2100。2000だよ。2000。でもさ、あ、いや、そしたら、魔法？地属性で覚醒を使います。はい。で、地属性？
これ光属性です。これよく見てこれ。光だと。光って書いてある。漢字読めねえのお前。光って書いてある。Understand? Yes。お説教フェイズ。お前は。エンドです。メガサスミス。やんないのか。やろう。やるほど余裕がない。なんでその余裕持てよ。余裕しよう。無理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 。キングとか余裕しよう。スタジアムもやる。スタジアム。で、邪剣男爵を攻撃。おお。懐かしいね。そして強い。パワーアップするんだよね。はい。何本やるの？分かってないの？来ると2250。だから魔法剣士ネオでホーリードルを攻撃して2200ですね。はい、2200。はい。ホーリードルも上がってるんで、結果マイナス4になって。はい。邪剣男爵で攻撃。50。はい。終了。ドローします。こちらです。チャンネルが僕もないとか聞いてたんで、ないんだなって。ああ、足りねえ。まだ早くしてください。エンドです。なんでそんなガチなの？ドロー。ガチになる。エンジョイしようぜ。じゃあ、これを攻撃しようぜ。落とし穴。はい、まあ、一番はい、何でもない。あ、読んでちゃう。相手が召喚、反対召喚を含む召喚したモンスター一体の攻撃が1000以上だった場合、そのモンスターじゃ、こっちじゃなくてこっちで攻撃。はい、はい、はい、で、この射剣弾射で攻撃。あ、以上です。はい、はい、はい、ってことでメガとナミ、メガとナミ、オッケー。いっぱい食べれる。やだ、いっぱい食べたくない。最近彼女は受賞ですよ。おお、なんでそこだって焦ってる。受賞ですよ。受賞ですよ。いないんだろ。いる。どこぞの誰かに二次元と言われたけど、いる。ひどい。運命のダイスロール。1。おお、運命が強い。ダイスロール、あれダイス反応しない。3。先行でよろしくお願いします。先行ターンはドロー。ドローカードを2枚セット。ウィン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 、モンスターセット。ウィンタイムです。ドロー。チキン。なんか車発車してる。一枚伏せて、ビーム。魔物の狩人を召喚します。ビームで攻撃します。いいですか？します。前衛の壁。効果は？効果はこいつに攻撃したら、あの攻撃したモンスター手札戻ります。おお、はい、で攻撃力1500だったんで350ダメージ。ドロー。人食い宝石箱。はい、宝石箱でダイレクトアタック。高い。はい、エンドです。デクデクデンデン。ハイエンドでした。俺のターンです。人のターン終わらせるの。はい、ターンエンドです。面白いな、カビゴンは。ドローします。魔物の狩りを召喚します。落とし穴。最悪。召喚したモンスター攻撃力1000以上だったら破壊です。あれ、なんだ。魔法除去発動してそれ除きます。あ、城壁です。あ、城壁なんだ。守備500アップ。ブラックホール。おお。効果は、ペガン標準のフィールド上に存在する全てのモンスターを破壊します。はい、強いね。エンドです。ドロー。ザ・ポケモンでないと楽しいこと。すげえ。話したっけ。邪剣男爵召喚。メルメタルのデッキやったじゃん。はい、フィールド魔法やる。なんかさっき、はい、大丈夫大丈夫大丈夫。気づいてる人は気づいてたんだけど
ダイレクトアタック。あれ本当に買ったカード1750。ありますか、ポケカ。本当に買ったやつだな。うん、本当に単位度、うん、ああ1枚はもらえません。なんか印刷してなかった。あれは、うん、どうします。発信エンドです。リプレイね。ドロー。バーサーカー攻撃は1番天断色で攻撃。はい、ダイレクトアタック終わったってことなんで、目が波で1個持ち帰り。いや、それは決まってないから。1個持ち帰り決まってないからで、ここで俺に勝てば、うん、メガ波、メガ波ね、勝ってもメガ波さすぎでもメガ波とりあえず器に1個なるでも俺に俺が勝ったら、メガ、ナミナミ、ナオミ。よっしゃ、最後のデュエルは俺とだぜ、カビゴン。はい。なんて。そう。カットお願いします。お願いします。最初勝ってたのに。ポケモンナイトを潰しやがって。潰しやがって。全然俺のせいじゃん。ダイスロール。おーおし。じゃあ運命のダイスロール。どうぞ。ここで。ここ。はい。じゃあ先行ターン。いきます。ドロー。モンスターを上守備表示でセット。カードを1枚捨てて、はい、ドローします。1枚捨てます。普通に考えてこれ負けたらまあやばいぞ。本当にやばい。だろって思いながらやってるんだよね。いや、でもちょっと思った時期もありましたけど冗談でしょ。とりあえずキングとかって本当にやるんで、このチャンネルはガジックで苦しいエンドです。ドロー。おー、じゃあね、それ怖えな意外と。よし、じゃあね、人食い宝石箱を攻撃しようとしてる。どうしようか。じゃあ攻撃。攻撃。1600。ああ。よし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 。ドロー。絶対食わせてやるからな。その心はいらない。目が波波波。ああマジやだ。でも一個あれでしょ。テイクアウトしていいから。母ちゃんいいんだよ、カビゴン。出ます。えで隠して。また打ち火表示か。打ち火にして、あのカード何なんだろうな。魔法除去、除けます。あーよかった、見といて。これ反転もっすよね。反転召喚も出せな、エンドです。ドロー。これで7外したか。特殊召喚だけですね。そんなのできない。カード1枚セット。じゃあね、どうしようかな。増やすか。じゃあ邪剣男爵を攻撃表示でセット。宝石箱でアタック。あー、はい、ガーゴイル3で攻撃。おじさん、ターンエンド。ドロー。伏せます。シュエアのおかじ。効果はマイナス800ですね。
敵。死者蘇生で壁増やします。それってこれ使えないの？これって何？これ特殊召喚ギリギリ。ああ、だからダメなんだ。エンドカード1枚ドロー。リバースカード1枚使えない。じゃあバーサーカーを召喚。なんで食う？いや、なんで食う？目悪いからごめんね。あ、じゃあただもうただバーサーカーで攻撃。はい、じゃあおっさんで攻撃。宝石箱で攻撃。攻撃ターンエンド。ドロー。あれ？これ決まったんじゃないか。ドロー。だから岩石の強兵かもしれない。へぇ、セット。じゃあね、バーサーカーを生贄に捧げてデーモンの召喚を召喚。ダメよし。じゃあね、デーモンの召喚で攻撃。はい、3体でダイレクトアタック。ありがとうございました。ってことなんで、あー最悪。メガ、ナミ、ナミ、テイクアウトナミ。まあ、実際あれだよね。これやばくない？これ食ったと家帰ってもう一個食わなきゃいけない。それ証拠写真ちゃんと送ってよ。絶対捨てるっしょ。それだけはやめろ。もったいない。これでね、ポケモンナイトのことはチャラってことで。しめてください。対戦終了時刻21時20分ポケモンナイト、あ、じゃない入れ替えろうぜ。まあ、俺らのチャンネル忘れた今。どんまい、すごい、20分で終わるね、3試合が。サクサクして結果の1試合